こんにちは、盗聴マーキングシステムズです。この動画では刻印、トレーサビリティはなぜ必要なのかというテーマについてお話しします。刻印と聞いても普段の生活ではあまり馴染みがないかもしれません。トレーサビリティという言葉もなんだか難しそうに感じる方が多いと思います。ですがご安心ください。この動画では専門的な知識がなくても理解できるよう一番基本のところから順番にご説明していきます。まずは刻印とは何かというところからお話しします。刻印とは金属や部品などの表面に文字や数字、記号などを残すことを言います。例えば製品の型番、製造した日付、同じ条件で作られた製品のまとまりを表すロット番号、あるいは一つ一つの製品を区別するためのシリアル番号、こうした情報を製品そのものに刻み込みます。ここで大切なことが一つあります。刻印は単なる飾りではないということです。刻印の目的はその製品がどんな製品なのかを見分けるための情報を残しておくことにあります。そして刻印のもう一つの特徴は消えにくいということです。紙のラベルやシールは剥がれたり汚れたり文字が薄くなってしまうことがあります。一方で製品の表面に直接刻み込まれた刻印は長い時間が経ってもまた厳しい環境で使われても情報が残りやすいのです。だからこそ刻印は自動車の部品、電子部品、工作機械、医療機器など様々なものづくりの現場で使われています。なぜわざわざ製品に番号や文字を残す必要があるのでしょうか。例えば全く同じ形の部品が目の前にたくさん並んでいるとします。見た目はそっくりでも実は一つ一つ作られた背景が違うことがあります。作られた日が違う、製造したラインが違う、使われた材料のロットが違う。けれども見た目だけではその違いを区別することはできません。そこで役に立つのが刻印された番号や記号です。番号があることでその製品がいつ、どこで、どのように作られたのかを後から確認しやすくなります。身近なものに例えてみましょう。私たち人間には一人一人に名前や住所があります。自動車にはナンバープレートがあります。これらがあるからこそ誰なのか、どの車なのかを区別できます。製品にとっての刻印もこれと同じ役割を持っています。刻印とはいわば一つ一つの製品に与えられた名前であり、身分証明書のようなものなのです。ここでもう一つ大事な言葉が出てきます。トレーサビリティです。トレーサビリティとは英語で追跡できることという意味の言葉です。ですが、追跡できるとだけ言われてもピンとこないかもしれません。もう少し噛み砕いてご説明します。トレーサビリティとは、ある製品がいつ、どこで、誰によって、どんな材料や部品を使って作られたのかを後からたどれる状態にしておくこと。これがトレーサビリティです。一つ一つの製品は、たくさんの工程を経て、たくさんの部品が組み合わさって出来上がります。材料が入ってきて、加工され、組み立てられ、検査を受けて出荷される。この一連の流れ全体を後から振り返って確認できるようにしておく。それがものづくりにおけるトレーサビリティの考え方です。そしてその出発点になるのが製品一つ一つに残された刻印なのです。それではなぜトレーサビリティが必要なのでしょうか。一番わかりやすいのは製品に不具合やトラブルが起きてしまった場合です。もしある製品に問題が見つかったとします。この時、トレーサビリティが整っていれば、その製品がいつ、どのラインで、どのロットの材料を使って作られたのかをすぐにたどることができます。
すると、問題があるのはこのロットだけだというように対象の範囲を絞り込むことができます。さらに、なぜその問題が起きたのか原因も調べやすくなります。原因が分かれば同じトラブルを繰り返さないための対策も立てられます。反対に、もしトレーサビリティが不十分だったらどうなるでしょうか。どの製品に問題があるのかはっきり分かりません。原因の調査にも時間がかかります。そして、どこまでが問題なのか特定できないために、本来であれば必要のなかった製品まで大きく回収や交換をしなければならないということも起こり得ます。対応が遅れれば、お客様や取引先からの信頼を失うことにもつながりかねません。だからこそ、トレーサビリティをきちんと築いておくことは、製品の品質を守り、企業への信頼を支える大切な土台になるのです。ここで最初のお話に戻ります。刻印です。トレーサビリティを実現するためには、製品とその製造の履歴を確実に結びつけておく必要があります。その結びつけ役を担っているのが刻印です。刻印は製品や部品そのものに直接情報を残します。ですから製品を手に取ればその場ですぐに番号を確認できます。別の管理表やシールを探す必要はありません。製品そのものが情報を語ってくれるのです。先ほどお話ししたように、刻印には消えにくいという特徴があります。ラベルやシールは貼り間違えたり剥がれてしまったりすることがあります。これに対して表面に刻み込まれた刻印は長く使われる部品や油や熱にさらされるような厳しい環境でも情報が残りやすいのです。こうして刻まれた一つの番号、これが製品とその製造履歴をつなぐ目印になります。刻印はトレーサビリティを足元から支える一番基本の仕組みなのです。ここまでのお話を踏まえて、刻印がもたらすメリットを整理してみましょう。一つ目は品質管理に役立つこと。製品一つ一つを正確に管理できるようになります。二つ目はトラブルが起きた時の原因調査に役立つこと。問題の範囲を素早く絞り込めます。3つ目はお客様や取引先への説明がしやすくなること。この製品はこうした経緯で作られましたと根拠を持ってお伝えできます。4つ目はコストの面です。ラベルやシールを使う場合、貼り付ける手間や剥がれ、貼り間違いといった問題、そして継続的にかかる費用があります。刻印に置き換えることで、こうした負担を抑えられる場合があります。そして5つ目、これらがすべて積み重なって製品への、そして企業への信頼とつながっていきます。刻印は地味に見えるかもしれません。ですが、ものづくりの信頼を静かに確実に支えているのです。私たち盗聴マーキングシステムズは、こうした刻印と刻印を行うための機械、刻印機を専門に手掛けているメーカーです。そして私たちは日本で唯一刻印機の自社一貫生産にこだわっています。設計から製造まで自分たちの手で作り上げる。だからこそお客様の現場に本当に必要なものを責任を持ってお届けできると考えています。私たちは単に機械を販売する会社ではありません。製造現場での製品識別、品質管理、そしてトレーサビリティ、その土台を支えることが私たちの仕事です。刻印・トレーサビリティはなぜ必要なのか。今回の解説は以上になります。刻印の世界、少しイメージがつかめたでしょうか。このチャンネルではこれからも刻印やトレーサビリティ、そしてものづくりの現場についてのお話をお届けしていきます。よろしければ
チャンネル登録をしてお待ちいただけると嬉しいです。刻印やトレーサビリティについてもっと詳しく知りたい方、ご相談のある方は概要欄からお気軽にお問い合わせください。最後までご覧いただきありがとうございました。